何かが来る気がする。怖い。シャガール店、大人1枚ください。1500円。はい、あれ、もしかして2000冊は使えないかな。ああ、いえ、ごゆっくりどうぞ。釣りを、あっ500円。あー、ごめん、そういうつもりじゃなくて、ありがとう、それじゃあ、あ、あ、忘れてた、恥ずかしい。ごゆっくりお楽しみください。楽しんでくるよ。いや、シャガールすっごく良かったよ。思ってた以上にすごく良かった。なんだろうな、心に響くものがある。それも一つや二つじゃない。あの、見ているうちに最初と最後では見えてくるものが違う。例えばエッフェル塔の新郎新婦って作品あるだろう。最初は晴れやかな気持ちで見ていたけど、ふと描かれた年を目にしたら気持ちが変わったんだ。あ、ごめん、興奮してつい。すごい、絵がお好きなんですよね。ああ、うん。この気持ちは何色？お前なんかな、もう永久に寝てろ。エイミー、エイミー、ゆいちゃんわかるかな、エイミー。わかんないよね。学校にも行ってないお前がそんな言葉知るわけもないもんね。15になっても積み木で遊んでるような低能なガキを誰が学校に行かせるって。行かせねえよ。お前どこ行くんだ。話聞いてんのか。てめえ聞いてます。何考えてんだかわかんねえんだよ。なんかやが分かってくれたの。もらったのに悲しいって分かってくれた。赤は怒ってる、黄色は嬉しい、緑は楽しい、青は悲しい。怒ってる？違います。あ、ごゆっくりお楽しみ。ありがとう。
んにちは。え、また来た。シャガールはもう終わったの？また分からなくなる。どうも、今日はその絵を見に来たんだ。どうしてもその額縁の中の絵が気になってね。一色しか使われてないのに何かが伝わってくる。それもただ伝わってくるんじゃない、心に訴えかけてくる。この緑の絵は見ていると穏やかな気持ちになるけど、しばらくじっと見てると何とも言えない気持ちになる。僕には言葉にできないな。この絵の作者はどんな人なんだ。男性だろうか女性だろうか、間違いなく素敵な人なんだろうな。あの人が来てくれる、そう考えるだけですごく嬉しい。だけど急に恐怖が襲ってくる。怖い。突然来てくれなくなったらどうしようと思ってしまう。悲しい。だけど毎日来てくれてるのは事実なのに、そんなことを頭の中に思い浮かべてしまう自分が許せない。怒り。でもあの人のことを考えると舞い上がってしまう。嬉しい。もっと声が聞きたいと思ってしまう。もっと近くに寄りたいと思ってしまう。触れたいと思ってしまう。わからない。絵がどうしても見当たらない。この4枚の絵だぜ。言わせてしまって何色なのか分からない。ゆいちゃん落ち着いて。ね、聞いて。その気持ちはね、何色でもないの。どうも。